こんにちは、トイズガオです。本日はこちら、レジェンドライダーゴーストアイコンセットキラキラメッキバージョンです。はい、プレ版限定のこちらの商品ですが、前回のレジェンドライダーゴーストアイコンセットと全く箱が同じ大きさです。アイコン自体は数は同じで、メッキになっただけで台座が増えたので、まあ後ろの隙間あたりにいっぱい入ってるんじゃないかと思われますね。それでは開封していきましょう。今回はシルエットですね。かっこいい。ちょっとこれ通常版の方をちょっと出してみますね。はい、前回はこちらのカラーでもゴースト以外は目が光っているというパッケージだったんですが、今回は同じショットのシルエットですかね。同じショットのここがですね、白押しになってボコボコなんですけども、これはすごいですね、この違いが。そしてこちら上の部分は全部の入っているゴーストアイコンが写真で載っています。よく見るとメッキということがわかるんですが、普通に並べただけではちょっとわからないですね。この一番わかるのはこの電王のアイコンで、メッキじゃないのは白っぽい普通の真っ白なものなんですけど、こっちは銀でメッキになってますね。あとはちょっと違いがあんまりわからないです。箱裏面もこちらがメッキの方で、こちらが通常版の方ですね。はい、それではこちらも開封していきます。アイコンは全部メッキバージョンですね。こちらクーガ、アギト、勇気、ファイズ、ブレイド、響き、カブト、天王、牙、ディケイド、10個のアイコンが入ってまして、台座がプレートが同じ数だけ入っております。これ前回のね時にはあちらの不手際でですね、1枚かぶりがあって1枚ないというものがありましたが、
今回はそんなことはないことを願います。今回はですね、予約ページにはですね、いくつかハテナハテナハテナってなっているものがありましたが、一体何がそれなのかということですが、ナポレオン・ダーウィン、ダーク、無限、まあ大体の予想はつきましたが、これは今デラックス版では出てますが、キラキラメッキバージョンが出るのは、11月でしたっけ、それまでこれはコンプリートできないということですね。ちょっとこのプレートがあるものを読み上げていきますね。まず、結構バラバラなんですね。はい、じゃあいきます。オレ、スペクター、ネクロム、エジソン、ニュートン、ベートーベン、ゴエモン、卑弥呼、ツタンカーメン、龍馬、ベンケイ、ウィリー・ザ・キッド、ロビン、ムサシ、ディープ・スペクター、トーコン・ブースト、キバ、カブト、ブレイド、リュウキ、クーガ、ナイチンゲール、サンゾウ、フーディーン、電王、響き、ファイズ、アギト、ゴーストアイコン、ブランク、コロンブス、グリム、信長、ナポレオン、ダーウィン、無限、ドライブ、ウィザード、オーズ、ディケイド、ダーク、仮面ライダー45、仮面ライダー45、ガイム、フォーゼ、ダブル。はい。それではアイコンを全部並べていきましょうかね。はい、すでに購入していたガシャポン版のキラキラメッキバージョンと合わせて全て並べてみました。こちらは主要の変身用ゴーストアイコンと仮面ライダー45ゴーストアイコンです。無限とディープスペクターとネクロムはメッキバージョンがないのでデラックス版を置くようになっております。はい、こちらレジェンドゴーストアイコンのキラキラメッキバージョンです。こちらもダブル、オーズ、フォーゼ、ウィザード、ガイム、ドライブは、過去にガシャポン版で買っていたものです。はい、その後ろがブランクとコロンブス、ナイチンゲールと、そしてこちらが15個の偉人ゴーストアイコンなんですが、こちらはメッキバージョンを入手できていなかったのでデラックス版となっております。はい、ダークとナポレオン・ダーウィンですが、まだガシャポン版が発売されていないのと、デラックス版は、つい最近購入したんですがまだ開けておりません。デラックス版を載せてもよかったんですが、こちらはガシャポン版を購入してからコンプリートしたいと思います。はい、というわけで今回はプレ版限定の
レジェンドゴーストアイコンセットキラキラメッキバージョンをご紹介しました。はい、台座があるだけでこちら飾ってみるのがすごい綺麗になりますよね。そしてこのメッキということで、それも飾るとキラキラしてとても綺麗ですね。ここから明るい光を当てて反射させて飾るのもいいですね。はい、まだこちらコンプリートはしていないのですが、この15のアイコンはちょっと集めるのは無理だと思いますので、こちらのナポレオン・ダーウィンダークゴーストを11月に発売されるのを待ってコンプリートしたいと思います。はい、今回ネームプレートの間違いがなかったので、とりあえずそれだけで良かったと思います。それでは以上、トイズガオーでした。